試合の感想から教えてください。試合の感想は、まだやりたかったっていうのはぶっちゃけまだやりたかったです。不服ではないですけど、はい、自分の戦いというのはできましたか？いや、向こうもすごい研究してきて、で、まあ、僕も研究してきたんですけど、1ラウンドは彼の左の蹴りを全部俺が対処してたんですけど、もう1ラウンドの中盤からもうその俺が対処してる左の蹴りに対してのものを逆にもうそれを使わなくなったりして、17歳らしからぬちょっと頭を持ってたかな、セコンドリーパーで聞いてたのかなと思いました。やってて全部俺がやることのこう全部返しを全部練習してんのかな。改めてムーリー選手の、印象というか戦ってみて、本当に恐ろしいなっていう感じです。実際やってみて、会場ですごい龍二コールがあったと思うんですけども、はい、あれはどこからの？一つは僕のジムの生徒さんであったりとか、まあ、仲間内なんですけど、全部四方面にいろんな方からの声援が聞こえて、なんかみんなクラッシュのファンで、クラッシュからこうやって K1 を楽しみに見に来てくれたのかなと思うと、ね、ずっと僕がいろいろ戦ってたのを見てくれてた人も多いのかなと思うと、ちょっと結果出せなくて本当申し訳ないなと。今日は K1 のベスト8の会場ということで、会場の雰囲気というかどうですか？いや、すごいなんか今までの K1 とまた打って変わって、なんか声援が直接届くっていう意味では戦いやすいなっていうのもありました。現段階で次のビジョンというのは見えていますか？この先ですか？はい、ちょっと休んでから自分のホームリングであるクラッシュであったり、また、ね、K1 で呼んでいただけるのであればまたいらしてもらいたいなと思うんですけど、なんか全体的にもっとぶっちゃけ噛み合う人とやりたいです。試合が終了した時点では、まあ、判定は自分ではどう思いますか？はい、僕は、まあ人がつけるものなので、ジャッジがつけるものなので、あまり、触れたくはないんですけど、最初は僕は取ったなと思ってました。どうも聞いてないし、まあ、見た目と自分の本心とは違うと思うんですけど、前に出てたし、最後前に出れたし、ダメージ的にも向こうの方が悪いのかなと思ったんですけどね。あとお客さんの反応を見て、悔しいです。いや、本人の中で、裁かれたとか、はい、裁かれたとか、はい、ポイントを取られたとか、やられたっていう意識はそんなにないですか？最後のゴング・マディアのバックキックで、印象はちょっと悪いのかなと思ったんですけど、ぶっちゃけ僕が明確に取ったポイントもないでしょうし、向こうが取ったポイントもないと思うので、あとは印象の見方の印象なのかなと。僕に一票、ね、入れてくれた方、チャーチの方もいるし、本人の中でそういう考えないかもしれないですけど、クラッシュのチャンピオン、はい、さんのチャンピオンとして、はい、大会で、ベスト4で負けてる選手に負けたというのは、クラッシュのチャンピオンとしてはっていう意識はありますか？最初は本当に思ったんですけど、まあ、これが結果だし、これが63キロなんで、本当に群雄割拠というか、負けず嫌いですからね。
悔しいですけど。で次やり直すとしたら、はい、回またクラッシュでやり直すとしたら、自分に一番必要なものとか、はい、一番やらなきゃいけないことって何だと思いますか。自分にやらなきゃいけない、例えば もう一回クラッシュのチャンピオンとして、はい、次またクラッシュでやり直すとしたら、今回の負けを経て、はい、何か自分に足りないものとか、はい、これをやり直さなきゃいけないっていう得たものとかありますか。結果じゃないですか。結果、はい、もういろんな考えも見せるような KO 勝ちですかね。あと俺の生き様を見せることができれば、あ、クラッシュのチャンピオンって、悔しいですね。負けるにしても派手な負け方したかったし、勝つにしても派手な勝ち方するのがクラッシュ代表だと思ってたんで、ちょっと悔しいですね。やるなら派手な勝ち方でやりたいですね。